サンディディアンブレは、フランス、オーベルニュローヌアルプ地ー県、オートイコールロワール県のコミューン。コミューンは、その名の一部ともなっている、ブレ地方に属している。サンディディエのコミューン名は、11世紀の、シャマリエールシュルロワールの特許状大庁に、初めて登場する。そこでは、パロチア・カストリデイス・デシデリオと記されている。1792年から1795年までの、 国民公開時期には、コミューンは、サンディディエ・ラセオブと呼ばれていたのが、モンフランと改名させられた。1865年、サンディディエの一部は、ポン・サロモンがコミューンとして新設されるにあたって、活上された。そして1925年に、ラセオーブ・シュル・セメーヌが新設されると再度土地を、活上している。最近、サンディディエの行政当局は村に監視カメラを設置する。 ことを決めた。これについて、住民の一部が懸念を抱いている。総水コール1999年まで、LDH, イヘスカジニー、2004年から INSEE。ありがとうございます。